空耳。トラビスジャパンの空耳8回目に続き担当するのはこの声、締めかけりゅうやです。今回進行です。寿司屋の宮下です。なんて言ったなんて言った今なんて言ったの。始まりましたね。台本通り。台本通り宮近海斗って言った？言った。全然聞こえなかったけど。そっか、俺のスピードについてこられないか。スピード速すぎたし、多分回ってなかったよ、下が。はじゃない。なんだよこいつ。知った激励から始まりました。だって本当に何言ってるか分かんなかった。行くかなこれ。何分ぐらいでしたっけ？約30分ぐらいですよね。うわ、大丈夫、持つかな、ストレスが。いや持つでしょ。我慢します。ファンのみんなのために我慢しますわ。我慢して俺ら関わってんの？はい、読んで。違うでしょ。はい、進行でしょ。まあそうだけど、まあ来週文句ばっか言ってね。いや文句ばっか言ってないから。進行担当なんだからさ。いや今から進行するって。MC しないと。いやだって気になったんだもん。全然だって気になった。進行っていうのはそういうの気になったことを対処して次から次へ展開していくの。いやでもさ、聞こえてなかったらやばくない？名前。わかるでしょ大体。いやわかんないよ。だって俺今イヤホンして聞いてて全然聞き取れなかったもん。うわー。じゃあ進行がフォローするんじゃないの？宮近海斗だよねって。あ、そっか。早くなかったとか。そうだね。いいように。何言ってんの？何言ってんの？煽ってるよそれ。いやだってネットじゃん。ネット？いや違うわ。何言ってんの？締めです。さあということで、何ですか？来週から2月で立春です。もう2月か。来週で。早いね。立春だ。2月3日には節分もあって。はい。ね、立春とか節分って何っていう人は、この第7回の配信のオープニングで、メンバーのノエルが詳しく説明してくれてるので、そちらをチェックしてみてください。はい。僕たちも聞いておくので。もうウィキペディアというかね、情報、辞書なんでね。ね、何でも知ってるからね。聞けばわかるので、お願いします。節分っていうと、鬼。鬼ね。鬼といえばあれじゃない？鬼といえば。おにぎり。違う。で、好きじゃん、締め。違う。好きだけど。結構毎朝食べてない？いや、多分ほぼ毎朝食べてるね。違う鬼だけど、おにぎりトークにしよう。いいよ。で、一番、じゃあもう、おにぎりで、今後一切その具しか食べちゃダメ。トップ。今後、ずっとおにぎり食べるときはその具しか食べちゃダメってなったら、いや、むずいな。何がいい？でもツナマヨかな。あ、ツナマヨなんだ。やっぱ、でもなんかさ、最近王道って言われてるよね。やっぱ、みんな好き。確かに好きな人多いよね、やっぱ。ツナマヨ1位みたいなのがさ、やっぱ多い。俺ね、意外とツナマヨを選ばないんだよね。あ、そうなんだ。普段からも。何にすんの？やっぱ、魚系、筋子とか、明太子とか選んじゃうんだけど。明太子美味しいよね。でも明太子ずっとかって思うと。逆に昆布とかの方が一生いけんのかな。なるほどね。確かに。あと、俺あれ好きだな。丸のやつ。丸のやつ。名前ど忘れしちゃった。丸のやつ。では、いくら。うわ、いくら。お、丸のやつ。まずいくらが出てこない時点でびっくりなんだけど。出てこなかったなんか。丸のやつ。丸いよね、あれ。いくら。いくらね、いくらも美味しいよね。いくら美味しい。いやー、うわ、すごい楽しみだな、今後も。この後の収録よろしくお願いします。はい、お願いします。じゃあ、では元気にやっていきましょう。締めかけりゅうや宮近海斗、トラビスジャパンの虎耳。さあ、メッセージが届いています。TJ ネーム月まで渋滞中。 TJ だね。 TJ。チャカがよくしめちゃんに髪型をいじられているのをよく見ます。しめちゃんや他のメンバーが思うスタイリングが上手なトラジャメンバーは誰ですか？そうですね。チャカがよくしめちゃんに髪型いじられてるのよく見る。そうだね。まず大前提としてね、スタイリング上手なメンバーっていうのが、俺的に思うのもシメはすごく上手だなって思う。ヘアスタイリングとか、そうだね、こだわってはいるね。やっぱ若い頃から、その自分でやって研究しながらとか練習したりとかしてたから、すごく上手だなって俺も思うし、他のメンバーも思ってると思うけど、コンサートとかで自分たちでメイクとかしたりするから、そうだね。やっぱこう俺が完成させて、だいぶね30分以上かけて、お顔もお化粧して、
ヘアスタイルも完璧に仕上げて、うん、もう30分以上もう40分50分ぐらいかけてやるんですよ。結構かけてね。でそれ完成して衣装着てって時に、締めにね「セットした?」んいやセットした方がいいよみたいな。50分かけてますけどいや50分かけてなぜお風呂上がりになるってすごいすごいすごいこと言ってるすごいよ。人が人だったらすごいよ俺。よく笑って話せてるね俺。すごいよ。みんな気づいてないけど俺がすごいことに気づいた方がいい。面白おかしく受け流せてる俺。でもそう思うんでしょしめは。もっとこうした方がいいんじゃないっていうの。チャカの髪型で、俺チャカの髪型でね好きな髪型があって、まあ割とザ・セットしましたみたいな髪型が似合ってたのよ。やっぱそれを見てるから。ナチュラルよりは結構ちゃんと動かしたりした方が似合うなって思ってくれてた。そうだから普段はサラストとかでいいと思う。なんかライブの時にそのチャカを見た時のかっこいいってなって、やっぱそれを見たからこそなんかそれをもう一回みたいなね。そういう風にした方がいいんじゃないっていうのでシメ言ってくれてるんだろうね。俺は分かってる。でも、嫉妬だろうなって多分ね。かっこよすぎて多分自分かすむって思ってるんだよね。俺がセットして思ってない。だからなんか言わないと自分が持たないみたいな。違う。わかるよって思ってるよ、心の中で。大人の対応というか、なんだよいろんなこと言うなよって言いながら多分嫉妬してんだろうな。かっこよすぎて。だって逆に嫉妬だとしたら、逆にこっちの方がかっこよくないって言わなくない？わかる。それはねいいよやってあげるよ別に。どういうこと？チャカが俺の髪型をってこと？そうやってほしいんでしょ。それはダメだって。ダメってないダメってないいいよとかならわかるけど、それダメな。ダメだね。やって全然なんか俺の腕の凄さに嫉妬してんだろうなっていう。昔から練習してたのに、俺は普段別にあんま気にしてないよってスタイルなのに、腕がすごすぎて、昔からちゃんと研究しながら練習してた自分が保てなくなりそうっていう部分でお風呂上がりとか言わないと自分が持たなくて、本番前に泣いちゃってメイクも崩れて。まず泣いてないから。泣いてない？わかるわかる。いやわかるじゃない。いやそっちの方がかっこいいかなって思って俺は言った。わかるわかる。いやわかるじゃない。わかるよ。そうなんだよな。難しいよな人間ってこう。違う。本音と建前みたいな部分がな。話が広がってるけど。全然いけないけど。違うって。まあ大前提として素直になってくれればねやるから。大前提として何もしなくてもかっこいいよチャカ。ありがとう。それはもうもちろん。でもよりそういう風に言っとくことでなんか開き直った感で違うよっていうのを出したい感じか。違う。それを締めはすごいし、もし本当にやってほしかったら素直に言った時はマジでやってあげるから。違うって。大丈夫。ありがとうねいつも。いやじゃあカウントダウン。さあ1曲お送りしましょう。違うっておい。今日のメンバーは締めかけ龍也、宮近海斗、トラビスジャパンのトラミー。締めかけ龍也とミューチュアルアーティストです。いやなんて言った本当に聞き取れないよ。これのスピードについてこないと。いや早すぎる。誰もついてこれないだろ。今回の進行は締めかけ龍也です。早速こちらの企画に行きましょう。鉄板トーク。この番組でトラビスジャパンのメンバーはトーク力を鍛え抜きます。スパルタですね。大変だ。まあ前回ねチャカが挑戦したけど、あれだね。チャカの場合は、まあ一発目からこれさ最終的にブラッシュアップして完成させていくってあれだったけど、チャカの場合は一発目から完成されてた。確かにちゃんとあれがあったかもね。この俺の話の中では、割とちゃんとそういうオチみたいなのが分かりやすくあった話かもしれないね。それを変に俺が手を加えてしまったちょっとファンタジー味を足してくれたんね。まあそうブラッシュアップしないとって企画だからね。そうだね。それは使命のご好意でしたけど、まあだからそういうパターンもあるという。そうだね。いじくんなくてもいいってパターンもあるから、ちょっとそれは2人でそう見極めましょう。はい、今回は締めということで、浮かんでますか？なんかまあ浮かんではいる一つあるんだけど、それを
その面白く話すって難しいなって思ってて、でも大丈夫よ、これはそういう企画だから、それを面白みを足していこうみたいな感じだから、まずはその締めの話を聞かせてくださったら嬉しいです。はい、わかりました。はい、では締めかけ龍也の鉄板トークです。少し前に私の夫と結婚してっていうドラマに出演させてもらって、でその役がシェフの役で、料理人ということで、その料理してる姿とかも撮影するから、練習しておいてっていうのでちょうど同時期にノンストップさんの方でも料理のコーナーをやらせていただくことになって、だからこう家で料理を練習する機会が増えたのね。で、練習した分どっちにもこう活かせるというか、役にも活かせるし、その料理コーナーの方にも活かせるから。で、あるシーンでバーベキューのシーンかな、外で調理するシーンだったんだけど、そのユウトっていう役なんだけど、監督さんがユウトはちょっとこう見えっ張りな感じで、なんかすごそうに料理してるみたいなのを見せたいっていう。だからこう胡椒とかそういうのもなんか無駄に高く上げて振るみたいなのとかを、いろんなそういう小技を入れてほしいっていうので、じゃあ練習してきますって、そっからこうくるくる回すのとか浮かんだんだけど、であとはこう何切れるっていう包丁でね、だからきゅうりとかだったらいけますねって、その時はまだ得意じゃなかったから、きゅうりとかぐらいだったらいけるかなっていう話をして、じゃあきゅうりで撮影しましょうって。だから家で毎日きゅうり切ってたの、で撮影当日きゅうりがバーって入ってて、その他に玉ねぎとかいろんな食材が入ってたんですけど、当日になって他の食材も切ってみるかみたいな感じになったのね。でも確かにいろんな食材切れる人じゃないと料理人じゃないよな、そうってなった時に、他の食材を切る技術が今身についてるかっていうのは心配になってきたの、そうで何を思ったか、こう俺ね、撮影中全部キュウリで挑戦したのよ他のじゃなくてね。そしたら佐藤健さんがそれを気に入ってくれたのか、そのカメラが回ってるその画角の外で結構爆笑してくれててキュウリ切ってる、めっちゃキュウリ切るじゃんって言って他の食材使わないんだみたいなもう一切他の食材使わずにバーって切って、で次どうしようって言って、何を思ったのか、俺お肉をくるりんって投げて、でその後お肉をポーンってちょっと叩いたりとかして、なんかそのユウトっていうキャラのなんか見えっ張りな部分をとにかくいろんな要素で出そうと思って、いろんな小技で、キュウリだったりお肉だったりって、最終的に玉ねぎも最終的にカットがなかなかかかんないのよ、長いし、そうだからもう玉ねぎいくかって思ってガーってそしたらいけたのよ、やっぱりキュウリを練習してるからか、その玉ねぎになっても早く切れたのね。よかったと思って、でそしたら他の食材とかもなんかいけるかもって思ってバーってやって、こう練習しつつ何カットか挑戦させてもらってやったんだけど、っていう出来事ですねっていう出来事、素晴らしいと思います、ドラマの裏話を。あれだよね、キュウリ切りすぎたっていうシーンがやっぱトピックになる。わかりました。ありがとうございます、これを俺がカバーする、締めになりきってね、自分の話だとしてカバーします。わかりました。じゃあもう早速私の夫と結婚して、はい、わかりました。いける。だいたい今なんか考えながら聞いてたから、じゃあ今の、僕のトークをチャカが
俺になりきってカバー。はい。はい。では行きましょう。締めかけ龍也の鉄板トークを宮近海斗バージョンでお送りします。僕、これお仕事で、ドラマで私の夫と結婚してというものに出演させていただいて、シェフ役ということで、料理練習しないといけないなーって思いながら料理練習しようと思ってた時期に、同時期にですね、ノンストップさんでも、料理のコーナーを担当させてもらって、ちょうどいいやって、料理好きになれるし、でも全然料理のこと知らないし、普段してなかったから、それ決まってからずっと練習してたんですけど、あるシーンでやっぱ料理シーンがあるので、シェフって言ってもやっぱこう見せないといけない、見せたいシェフみたいな役だったんで、何切れるって監督に聞かれた時にキュウリはやっぱいけんなって僕の中ではすごく自信があったんで、キュウリを切れますって言ったら、いいじゃん、じゃあキュウリ切ろうよって言ってくれたんで、家に持って切る練習をもうずっと練習してて、でもうすごい速さで切れるようになったんですけど、そのシーン撮る時やっぱりキュウリだけあるキッチンってないみたいで、やっぱ他の食材が並んじゃってて、でもその中でキュウリだけ選んでるのも変だよなと思いながら、でもキュウリを切ってればシーン、その後ろの絵とかだったんで終わるだろうと思ってキュウリを切ってたんです。それを主演の佐藤健さんとかが見て、めっちゃあいつキュウリ切ってんじゃんって言って、でこう皆さんちょっと裏でこう笑われたりしたんですけど、こうずっとキュウリ切ってたんですよ。でカットってなって、で監督にいいよって、すごいねってなって、ユウトって役だったんですけど、次回作でカッパの役やってみないって監督がオファーしてくれて、いやカッパの役は、いやでもキュウリ切れてるからみたいな、いやでもまだまだこれからもっともっと切れるようになるし、いろんな食材切りたいんです。いやそれでいいって、次は私のカッパと結婚してで主演だねって言われました。ありがとうございます。ありがとうございます。そうね。どうですか？なんかすごく嫌な汗をかきました。なんかドバドバでもない、なんか滲んでくる汗みたいな汗かきましたけど、参考になるかはならないか分かりませんが、はい、これをちょっといろいろ含めながら、ちょっと最後にこの話完成させてください。締め。トラビスジャパンのトラ耳。さあ締め。はい。鉄板トークいきますか？まとまりました。いきます。よろしくお願いします。はい。それでは締めかけ龍也2回目の鉄板トークです。はい、僕少し前に私の夫と結婚したというドラマに出演させてもらって、でそこでの役がシェフで料理人という役で、ユウトという役だったんですけど、料理人なんでこういろんなねこう料理を練習したりとかで、同時期にノンストップさんでの料理のコーナーも始まったので、なんかその料理を練習する機会が増えたんだよね、すごく。でその中でいろんな料理作ったりとか、なんか包丁さばき練習したりとかでそのユウトのあるシーンで調理してるシーンを撮りたい、だから胡椒振ってるシーンとかいろんなねお肉切ってるシーンとかを撮りたいってなった時に、監督さんから何切れるってで、キュウリだったらいけると思います、じゃあキュウリ切ってるシーンをたくさん撮ってみようかってなって、その日からほぼ毎日家でキュウリをめちゃめちゃ切ってたの、練習でね。練習で切って食べて切って食べてっていう、もう本当冷蔵庫の野菜室もうキュウリだらけ。一時期もうあんまないよねキュウリって、2本あれば十分だもんね。じゃなくてもう10本ぐらいあるみたいな、相当だねっていう生活をしてて、でいざその撮影日になった時に、よし今日は頑張ろうと思って現場着いたら、キュウリ以外もの食材もあるわけよ、結構ね。なんだキュウリちょっと少なめみたいな、ってなった時にでも料理人だしキュウリ以外も切れないとは確かにそうだなって思って、
ただ練習してきたのはキュウリだった。もうひたすらキュウリを細かく時間かけてカットかかるまでキュウリで攻めようってなった時にちょっと他の食材もいけるって言われちゃった。言われちゃって、でも頑張ります。そしたらキュウリで練習してたから、思いのほか玉ねぎでも他の食材でもいけたのよ。キュウリ効果で。そう、キュウリ効果でね。でいろんな食材をこう経由するんだけど、最終的にまたキュウリに戻るのよ俺。やっぱね。そう。やっぱ落ち着く場所なんだね。めっちゃキュウリ切るじゃんってこの職人。でカットかかって、そしたらそれを見てた佐藤健さんが「めっちゃキュウリ切るね」って言ってめっちゃ笑ってくれて、でもそのおかげかそれきっかけで健さんと結構話せるようになって。おー、素晴らしいね。じゃあキュウリがその壁みたいなものを切ってくれたんだね。切ってくれた。うまい。トラビスジャパンポッドキャスト。トラビスジャパンの空耳。はい、ありがとうございます。エンディング9回目。はい、9回目のエンディングです。鉄板トークどうでしたか？どうでした？いやーちょっとでも素晴らしい話になったんじゃない？そうだね。なんかこういう風に一回開いてみたら順番とかを整理する確かに時間とか。確かに。なんかチャカが言ってたそのキュウリの話を一番盛り上がるところに持ってきた方がいいんじゃないかって言ってたのは確かに効果的だなって。なんか絵が分かりやすかったかも、最初よりは。2回目に話してくれた方が、こういう撮影でキュウリやっててそういう風になったんだって、なんか最初1回目に話してくれたのは、いろんな情報を知れたからそうだね、すごくいいけど、2回目に話した時はなんか伝えたい情報が真ん中に来てた感じがして、すごく絵が見えました。やっぱ大事なんだね。なんかね、整理するっていうのね。だこれをこのなんかその順番とかそういう技術を学んだら何でもない話でも面白くできちゃうみたいな。そうかもね。要は振り付けとかもそうじゃん。いろいろわーってやるけど、一回ここはこうした方があってさ、一回見た後に整理したりもするじゃん。それとちょっと似てるのかもしれないね。話し方とか深い部分ありました。勉強になります。はい、ありがとうございます。はい、番組ではメッセージを受け付けています。プレイヤー画面右下のお便りのアイコンをタッチして入力してください。あなたの名前、TJ ネームも書いてください。このポッドキャストは Spotify や Apple Music など各プラットフォームでもお聞きいただけますが、音楽が聴けてコメント機能が使えるのは耳に秋です。よろしくお願いします。なんて言った？ね、ずっと今日なんて言ってんの？ずっと今日なんて言ってんの？なんて言ってるって。聞き取れないところが何か所かあったんだよ。なんだよそれ。なんて言ってるってなんだよ。だってラジオだからさ、声をしっかりしないとさ、しっかりしないとってなんだよ。まず聞き取れないとさ。どういうことだよ。そのままよ。その服装とかってこと？服装とか。いや言われてねえし、服装とか。声。襟付きでとか。いや俺服装言ってないじゃん。高級イタリアンかよ。違う。フレンチでもいいけど。今日ちょっとピザがない。寝癖ついてる。は？それは言わない約束じゃん。バレないんだから。約束した言わなきゃバレないように言うから。ね、これほらコンサート。そうだね。はい。トラビスジャパンコンサートツアー2026ストラベラーズが2月7日8日はサンドーム福井であるんですけど、福井初めてだよね。聞いた話によると、静谷主催のなんかご飯会を開いてくれるみたいな。あら、太っ腹じゃん。なんかどっかで言ってたような気がしてる。福井にあるかもしれないんだ。そう、そのご飯会がね、もしかしたら。楽しみ。何食べれそう？お肉かな。今焼肉好きだから静谷もね。焼肉系かなとは思ってるけど。しっかりしようよ。どういうこと？焼肉って、今なんか甘かったよ。滑舌。いや甘くないだろ。聞こえるだろ絶対。そうダメだよそれは。いや聞こえるでしょ。
これ耳で聞いてんだからいさやそうだよちゃんと分かりやすく表情伝わらないんだからいやそうだよやらないとやってるのダメだよスウェットできていやめちゃめちゃシャツで着てるスウェットで着てるのは君ですよあおい言うなよ今俺のターンだろ反撃すんなよさあということで、はい次回のメンバーは分かりませんメンバーは、配信をお楽しみにそうまだ決まってない、うん、次誰が来るかペアですよね楽しみにしててください、はいあっという間だねあっという間でした。それではお別れです。お相手は締めかけ龍也と宮地かかりでしたねなんて言ったねえなんて言ったまたねってちゃんと言わないと